田中さんへ、こんにちは。こちらは、今日一日中ずっと雨が降っています。日本はいかがですか？今日は田中さんに聞きたいことがあってメールしました。昨日テレビで日本の若者の携帯電話について紹介されたのを見ました。日本の若者は、携帯に飾りをつけたり、メールに萌えを使ったり、いろいろするって本当ですか？みんなそうしているのですか？よかったら教えてください。では、よろしくお願いします。君な。きさんへ、こんにちは。こちら日本も今日はずっと雨が降っています。さて、お役に立つかどうか、高一の息子の話で良ければいいか、状況を説明しますね。男の子だと、さすがにそんなにストラップをつけたりはしていません。せいぜい、なんか一つぐらいです。待ち受けの画面ぐらいはそれぞれ個性があると思いますが、ちなみに、うちの子のは、今は、全国制覇とかなんとか書いてあったような、中学校の時、硬式野球のチーム全員で持っていたものだったかな。文章も男の子同士の文章。了解。今、どこ、コンビニ。じゃ、行く。サンキュー。感謝。ぐらいのものです。日本語としても超初級ですね、きっと。女の子とは少し絵文字を使ったり、背景や字をカラーにしたりしていますが。というわけで、あまり面白いものはないかもしれません。また、何かご質問がありましたらいつでもご連絡くださいね。田中明日香。田中さんへ、こんにちは。こちらは、今日一日中ずっと雨が降っています。日本はいかがですか？今日は田中さんに聞きたいことがあってメールしました。昨日テレビで日本の若者の携帯電話について紹介されたのを見ました。日本の若者は、携帯に飾りをつけたり、メールに萌えを使ったり、いろいろするって本当ですか？みんなそうしているのですか？よかったら教えてください。では、よろしくお願いします。君な。きさんへ、こんにちは。こちら日本も今日はずっと雨が降っています。さて、お役に立つかどうか、高一の息子の話で良ければいいか、状況を説明しますね。男の子だと、さすがにそんなにストラップをつけたりはしていません。せいぜい、なんか一つぐらいです。待ち受けの画面ぐらいはそれぞれ個性があると思いますが、ちなみに、うちの子のは、今は、全国制覇とかなんとか書いてあったような、中学校の時、硬式野球のチーム全員で持っていたものだったかな。文章も男の子同士の文章。了解。今、どこ、コンビニ。じゃ、行く。サンキュー。感謝。ぐらいのものです。日本語としても超初級ですね、きっと。女の子とは少し絵文字を使ったり、背景や字をカラーにしたりしていますが。というわけで、あまり面白いものはないかもしれません。また、何かご質問がありましたらいつでもご連絡くださいね。田中明日香。皆さん、こんにちは。자, 오늘은 사과입니다. 사과, 휴대전화, 핸드폰에 관한 얘기죠. 자, それでは答えてみましょう. 1. 김상화, 낮에 다나카상이 메일을 送りましたか? 김상은 왜 다나카상에게 메일을 보냈습니까? 聞きたいことがあったからです. 물어보고 싶은 얘기가 있었기 때문입니다. 자, 그게 핸드폰 관련 내용이었죠. 2. 김상화, 昨日何を見ましたか? 김상은 어제 무엇을 보았습니까? 日本の若者の携帯電話についてのテレビです. 일본의 젊은이들의 휴대전화에 대한 테레비입니다. TV 내용이었죠. 자, 요즘은携帯電話, 줄여서 携帯라고도 하고요. 스마호라고도 얘기를 합니다. はい、3番。日本の男の子はストラップをたくさんつけますか? 일본 남자아이들은 스트랩을 많이 붙이고 다닙니까? 그럴 리가 없겠죠. 이에 아마리 つけません. 아니요, 별로 붙이고 다니지 않습니다. 자, 일본 여학생들은 핸드폰에 스트랩을 과하게 붙이고 다니는데 요즘 우리나라 학생들도 여러 가지 자기 취향에 맞춰서 장식을 하고 다니는 것 같습니다. 자, 4번. 田中さんの息子の 待ち受け 画面には 何と書いてありますか? 다나카상의 아들, 대기 화면에는 뭐라고 써 있습니까? 全国制覇と書いてあります.
전국 재패라고 써 있습니다. 예, 고등학교 남학생답죠. 야구를 좋아하는 남학생으로서 자기가 하고자 하는 목표를 전국 재패라고 쓴다라고 얘기를 했습니다. 5번. 男の子同士のメールは長いですか? 남자아이들끼리의 메일은 길까요? 그럴 리가 없겠죠. 이에, 短いです. 아니요, 짧습니다. はい、6番。女の子のメールにはどんな特徴がありますか? 여자의 메일에는 어떤 특징이 있습니까? 자, 여기서 온나노코노 메일이라고 하는데요. 예전에 일본 아이들은 핸드폰으로 짧게 문자를 보내는 것도 메일 시대네라고 얘기를 했습니다. 뭐 요즘은 라인 쪽으로 많이 바뀌었긴 하죠. 자, 역시 라인을 보낼 때도요. 어떻게 보냅니까? 에모지야 카라오 使います. 이모티콘이나 여러 가지 색깔을 사용을 합니다. 요즘 우리나라 학생들도 다양한 이모티콘이나 이모지를 사용하기도 하죠. 자, それでは今日はここまでします。皆さんお疲れ様でした。